こんにちは。今日はここでお肉を焼いて食べようと思います。今回用意した食材はこちらです。牛ももかな、それとセロリ、ピーマン、ミニトマト、インゲン、人参、あとパクチーです。キャベツを準備してみました。それでは行ってみます。まずは、燃えそうなものを集めてきます。で、お肉を、表面だけ焼いていきます。で、野菜の準備をしようと思います。
でお肉を乗せて、よしよし、できた。これをここに置いてじっくり焼こうと思います。いくぜよし、できたぜ。早速開けてみようと思います。
おおー、すごい。いい匂い。おお、すごいすごい。野菜のいい香りがします。いや、すんげえこれ。あ、ちょっと。いきます。オープン。あっち。はい。おお、すげえ。ほれ。あっち。よし、切ってみます。おお。はい、できました。それでは食べてみようと思います。あそうだ。早い。よし。ノンアルコールビール。よし。うまい。よし。あ、うめえ。いや、うまい。